大郷まなえです、私は、ミュージカルを中心に活動をしております。ダンスから始めて、3歳の時にダンスから始めてディズニーダンサーになりたくダンスやってたんですけど、10歳の時に市民ミュージカルに出演したのをきっかけに舞台を始めて、ジュニアミュージカルを経て今もミュージカルを中心に活動しています。好きな食べ物は肉が好き、焼肉が好きです。嫌いな食べ物はパクチーと生牡蠣と牛乳です。好きなスポーツはサッカーです。やりません。サッカーはお兄ちゃんがやってて、サッカーを観戦するのが好きでよく見ます。マラソンはしたことなくて、挑戦したいなって思った気持ちは大学生の時に1回だけあるんですけど、ちょっと勇気が出なくてマラソンをやったことがないです。すごいちっちゃいことなんですけど、最近髪の毛を切って短くなったのでコテのサイズが合わなくて、32mm のコテなんですけど 26mm のコテを買おうかどうしようかって迷って3日間ビッグカメラに通い詰めてる途中です。まだとっても優柔不断です。やっぱりサッカーは見たいかな、と思ってます。じゃあマラソンで行った方がいいか。ごめんなさい。大競技はやっぱりマラソンかなって思ってます。走るのは得意です。小学校の時は6年間リレーの選手でした。これ最近すごい考えてるんですけど、広い心で私を受け入れてくれる人がタイプです。いや、残念ながらまだ見つけられていないので、30歳までには見つけられたらいいなと思ってます。はい、何聞いてんの？こういうの見たいかなと思って。いや、こういうの見たいかな。ミュージカルチョイスは4月4日から5日、下北空間リバティにて上演です。チケットは1月25日発売です。これからも続々動画を公開していきますので、ぜひ YouTube チャンネル登録をお願いします。それでは劇場でお待ちしています。またねー。